3月は桃の節句、5月は端午の節句、4月は豊穣の節句。ありがとうございます。青年団、皆さん盛り上げていきたいと思いますんで頑張りましょう。青年団の方からおです。当初もよろしくお願いします。いや、慣れてたらその幼稚園の子でかくて、さしてやろうで、軽くこう、ふわっとこう、する感じ。それを言わなあかんわ。そうや、そうや、まあ、そのふわっという感じの感じが。いや、なんかもうこれが結構、ちょっと。感じちゃう。せやせやな。Power!
Yeah.